それでエミはどこを見学したい？先生からすぐ逃げられそうな場所限定で。あのね、最後はプールなの。へえ、気が合うね。今なら体育祭の準備もあるから部員以外の人も入れるはず。おい、変態。上って何？ひどい、早く死ねばいいのに。あ、ごめん。早く死ね、とっとと死ね。死んで3日後に蘇ってもう一遍死ね。君はだんだん難しいことを要求するようになってきたね。本当は知らないの？だいたい想像はつく。変態は乱暴で下手くそ。足を開くとダイナマイトでクリスタルダイヤモンド。チェ、根っからの染まりきった変態なの？まあ、さっきの副部長とはちょっと馬が合わないというか。あら、もっと面白くてもいいと思うの。それってヨトお兄ちゃんがかっこよくなりますように。プラダーリターン。おい王子。王子で代用した。それもわかる。手を出せ。え、今度からもっと投げやすいこっちでやれ。え、水着最高、食い込み万歳。やっほー王子、今日も元気そうだね。まあね。ヨトお兄ちゃん、高校楽しい？最高に楽しいよ。だよね、ヨトお兄ちゃん、体育のお祭り楽しみ。400日のプールゾイスクワットという矛盾を超越した先に初めてたどり着けるものだからさ。いや、知りたい知りたい知りたいの。エミも水着博士になれるかもしれない。やっはー、頑張るぞ。し、このパンプキンバカ。お、なんか言った？はむはむはむ。ここいい？どうぞ。月子とご飯一緒に食べようと思って。そうですか。こちらのパスタちょっとだけ味見するですか？ありがとう。え、ダブルスの相方さんに、僕は君とペアになる気はない、べったりベタベタ一緒にいるより時々一緒にドキドキする方がいいと言われました。相方さんがしれっと別の人とダブルスを組んでいたら、お兄ちゃんなんて呼ばれてうへへ笑っていたらどう思うですか？それってあの、とりあえずすみません。どうして謝るんですか？が、信じないでいいです。別に先輩がどんなこと交際しようと私には関係ないですから。はむ、ちょるちょるちょる。交際って先輩は安定の変に変。王子さん、先輩は王子さんです。あれ